実は敵チームの赤髪がヤジさんのシェーバーを盗んでいた可能性があります。だからなかったのか。よし、おトイレおトイレ。あれ、シェーバー入れたはずなのになってないの。私のシェーバーどこ。え、家についてきたの。じゃあ脇毛抜くしかないわね。脇毛のない私はカリリオのしのぐのよ。こうなったらヤジを徹底マークよ。徹底マークってことに。ギャー、ハルカさん、イグナイトボイス。すごいわね、ヤジちゃん。ハルカさんは足にクリームを塗られてました。え、ここね。どれかしら、どれかしら。あった。これでもうスベスベ地獄ね。スベスベ。え、部屋にずっといたの？まあたまたま。じゃあこの靴拭くしかないわね。おい！じゃあ本気出すしかないわね。ゆねこさんの本気？一人で勝ってしまうわ。かかってきやがれ。うわ、え、もうない、今度はない。またよね。男が見てない時の私は誰にも負けない。実はケンゴさんを連れてきたのはあいつらなんです。なるほどね。暑くない？あっちぇ。うお、なになに。こっちよ、こっちよ。あんたは試合を見てなさい。さもなくば。あ、見ます、見ます。え、あんたずっといたの。はい。キモいな。そうと分かったら。あっ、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 キコちゃん、私、ケンゴくんのこと、シュキ。あ、俺彼女いるんだよね。誰なの。私だよ。え、よりによってブスコ。俺、ブスが好きなんだ。ブスコちゃん、ありがとう。こうなったらみんな頑張って。ジョバスよ、私ジョバスよ。あ、ジョバスだ、頑張ろっと。アホどもがバカが映るからどいてやろ。おめえらなんていられんぞ。おい、そんな言うのはひどいじゃないか。点を取ってくれよ、ザコ。お前らもタイムアウト。よくやったぞ。これで勝てるね。そうじゃんの。どうなってんだお前ら。ケンゴ、お前はミスが多い。はい。ゴータ、お前はフォーメーションを崩すな。はい。ヤジ、お前は黄色すぎ。え、お前らしっかりやれや。はい。ザコはほっといて俺一人で巻き返す。ピー、試合再開。カゼ、パス。パスパスパス。ユト、来た。B 第3クォーター終了。
お前ら邪魔なんだよ。いて、カズ、チームプレーを忘れるな。え、バスケは一人でできない、チームでするものだ。お前はうまい、だが仲間を頼れ。そうだよ、一緒に頑張ろうぜ。すまなかったみんな。 P 最終クォーター、試合開始。俺らは誰だ、戻せ、行くぞ。なんか上手くなってねえか。やばいぞ、このままじゃ負けちゃう。私が出るわ。シャオラー、よし、行くぞ。おう、ツーポイント、ボセンボール。あれ、意外とバレてないぞ。勝つよ、やんちゃん。おう、てヤネちゃん、最後に決めなさい。うん、P 試合終了、91対90、勝者バンカラ小学校。みんなごめん、俺のせいで。負けたことがあるというのがいつか大きな財産になる。そうだよ、また次があるじゃないか。皆さんと試合ができてよかった、本当に勉強になりました、ありがとう。お前ら絶対優勝しろよな。うん、お前らの分も頑張るよ。彼のお母さんですよね。え、部外者がプレーしたため高専の勝利。あちゃぱー。ヤネちゃん、いつまで補助輪つけてんの、みっともないわ。でも補助輪ないと乗れないからな。安心しなさい、私が教えるわ。うわあ、美人ママチャリよ。はヤネちゃん、まずはお母さんに乗って練習よ。まずはカーブになれるのよ。それは傾いてるだけだろ、ちゃんとやれ。たくもう車輪投げるのはおかしいだろ。これが自転車の恐ろしさよ。さあ、次はスピードになりましょう。おい、止まれ、止まれって。おい、あれはトマトよ。てやりすぎだよ。ヤネちゃん、これが自転車に乗るという子。俺は帰る、もういい。